土石流災害の発生した伊豆山地区に来ています、ちょうど今7月の5日、午後3時です、ご覧ください。私の後ろすぐ、民家の脇をまだ茶色い水がかなりの勢いで流れ出しています。今も断続的に現場では、雨が降っています。予断を許さない状況です。かなりですね、勢いがありますね。こうした状況の中、懸命の捜索活動が続いています。でこの辺りを覆っている泥なんですが、かなり柔らかい。このようなかなり水分を含んでサラサラとした、泥です。大きな岩がゴロゴロというわけではありません。今後の二次災害が心配です。そして土石流に飲み込まれた家屋、川崎消防、相模原、横浜、警視庁、各地域から応援で駆けつけた隊員の皆さんが捜索活動を続けています。ご覧のように真っ茶色に覆われたぬかるんだ場所での捜索活動です。